おはようございます。今日は有名な埼玉県羽生市にあります椎の木湖にやってまいりました。今日は平日ということで、だいぶ人数は少ないと思いますが、釣りに行きたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、釣り場にやってまいりました。釣り場入り口ですね。コロナによってね、釣り場の受付が変わってます。平日で人は少ないです。本日は、島の線香 WX 発尺の提灯団子でやってみたいと思います。忠助のネクストゾーンの8番 PC ムク、これでやってみたいと思います。道糸は1号、ハリス上0.55 の50センチ、ハリス下 0.55 の60センチ、針は上下オーナーバラサ7号、その辺でやってみたいと思います。今日の全体的な、人数、桟橋に並んでいます。私は1号桟橋でやってみたいと思います。よかったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。今日の餌ですが、光点グルテン団子 GD、ガッテン、この3種類で、やってみたいと思います。まず最初、昨年発売されました光点を 400cc、口切りいっぱいで 400cc、はい、入れまして、次はグルテン団子 GD、 これを200、グルテン団子は、棚まで届かない魚に負けてしまう、それと棚に行ってから膨らんで、魚の吸い込みですね、その辺がいい餌になります。はい、200cc、軽くかき混ぜまして、水を 200cc、 200cc、各半ですね。下から上、50回ぐらい攪拌してください。そうしましたら、半分、元餌を別の容器に入れまして、
こんな感じの餌で釣っていきたいと思います。この中で餌を、半分に小分けしまして、水をたらたら垂らしまして、軽くおしねり、こんなタッチで釣っていきたいと思います。あとはやりながら調整していきたいと思います。さて、入れてみましょうね。さあ、当たるかな。
でかいね。これは大きい。あ、1090しかねえや。1090。餌が持たないので GD を少し振りかけるか。GD を50。